近畿キッズの堂本光一が、15日に放送されたフジテレビ系トーク番組、僕らの時代、毎週日曜7時から7時30分まで、で、仕事との向き合い方について語った。井上芳雄この日は、7月27日から帝国劇場で上演される舞台、ナイツテール騎士物語、で初。共演を果たす堂本光一と井上芳雄、二人を尊敬する女優、神田沙也加の三人での定談が繰り広げられた。その中でコンプレックスの話題になり、堂本は、コンプレックスだらけですよ。だらけ、で生きてきた。だって、本当に何もないもん、俺。特徴。井上の、自分の売り、あると思うけど、ないと思ってるからこそ、ショック、もどんどんグレードアップして。きついことを自分に課しているわけじゃない、どこまでド M なんだろうというくらい、に、神田も、本当にそうです、と同調した。堂本は、ド M は認識してるけど、と笑い、それこそ帝劇に初めて立たせてもらった時なんかも。やっぱり帝劇はすごく神聖な場所であって本当に素晴らしい作品をずっとやってきた劇場。そこに当時最年少座長で、ショックの初演をやらせてもらった時、やっぱりいろんなご批判の声もいただいた、と解雇。さらに、だけどね、と続け、それが逆に燃える。ド M としては、と原動力になっていることを明かし、井上との初共演も、覚悟だから。自分にとってもすごくチャレンジングで、またご批判をいただくだろうだろう。なという環境に身を置けるのは、逆にワクワクしちゃう、と満面の笑み。井上は堂本の話を聞きながら、すごい。無敵だ、かっこいい、光一かっこいいなって思った、と感心した。今ではこうした逆境と向き合えるようになった堂本だが、自分のウィークポイントは隠したかったし、隠そうと思っていた、と過去の自分を思い返す。それを隠そうとしていたとき、言われたことに対しては、それ違うんじゃないかな、という意見になってしまう。それってすごくつまんないじゃん、と問いかけ、ま、いっか。やってみよう、とできるようになったとき、いろいろ発見ができて楽しめるようになった、と自身の変化を語っていた。本記事は掲載時点の情報であり、最新のものとは異なる場合があります。